よお前ら、俺様だ。今日も太陽がボーボー持ちますね。はい、ここはね、北九州市八幡東区のね、スペースワールド跡地の前ですね。目の前にね、まだ取り壊されてないけど、今から取り壊される予定のね、タイタンマックスですね。とっても高いですね。そう、一番にあの腹巻きをね、あそこまで持ってって、そのままね、太陽まで打ち上げて、ボーボー燃やしてほしいですね。はい。で、あそこにね、タイタンマックスのね、あれですね、ジェットコースターの、なんていうんですか、あのゴンドラじゃなくて、なんていうんだろうね、よくわかんないけど、客が乗る、あれがね、むき出しでね、放置されてますね。まあ、おそらく多分、ここなんか平行だから、駅舎があったんだと思うんですね。駅舎は多分もう、ボーボーされちゃったんだと思うんですけど、ね、そう、なんか物珍しい光景ですよね。はい。まあ、そもそもね、閉園して取り壊し中の遊園地自体が珍しいんでね、しかもこれ今しか見れないからね、もう少ししたらこれ多分全部撤去されて、ね、イオンになっちゃうらしいんで、はい。とてもね、物珍しいですよね。むき出しになったジェットコースター、駅舎はないですね。はい。ジバニャンをね、あそこに乗せてね、動かしたいですよね。はい。ジバニャン多分、ジェットコースターとか苦手だと思うからね。はい。このレールはね、おしっこ用ですね。はい。ということでね、今回はね、八幡東区のスペースワールドを跡地前からお伝えしました。はい。それではさようなら、ボーボー。ボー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 ボ